はい、それでは、新型コロナウイルス対応等に関する知事会見を始めます。はじめに知事から発言があります。はい、それでは12月30日、本日で、今年最後の会見にしたいと思いますけれども、会見申し、お話を申し上げたいと思います。私の方からは大きく2点、新型コロナの関係と大雪への備えの2点であります。こちらをご覧いただければと思いますけれども、まず、直近の感染状況であります。これ陽性判明日ベースでありますけれども、全県の新規陽性者数については、一頃、この11月から、地域ごとに山があって、12月の上旬に山があり、またこの年末にかけて、この10月の中旬に比べるとやや、1日あたりの陽性者が、増えてきつつあるという状況になっています。次のページまで飛ばしちゃってもらっていいですかね。これは長野県の直近週間の新規陽性者数の状況でありますけれども、これが当該日にちの直近週間の新規陽性者数であります。人口10万人あたりで表すと下の状況ですけれども、この1週間、水曜日、1週間前、6日前になりますけれども、2.99 という状況でありましたけれども、また少しずつこの数値が上がってきて、直近で 4.81 という状況であります。少し県内、いろいろな地域で、新規陽性者が判明するという状況になっておりますので、この年末年始も、引き続き、状況を、しっかり把握しながらですね、対策を行っていかなければいけないというふうに考えています。でちょっと戻してもらっていいですかね。でその中で療養者数でありますけれども、昨日の20時現在でありますけれども、入院者数が91名ということで、350床に数えていないところで、入院されている方を除いた実質の病床利用率が 24.9% ということで、こちらの病床利用率についても一頃に比べますと下がってはきていますが、しかしながら引き続き、高い水準、25% 前後で推移しているという状況です。ここら辺がピークで、12月の13日前後がピークでありましたけれども、徐々に入院患者の数が減ってきましたが、また先ほどご覧いただいたように、最近1週間の新規陽性者の数が増加傾向にあるということで、入院されている患者の数も、ここから下げ止まっている、減っていかないというような状況になっています。また重症用の病床利用率も4名の方 8.3% ということで、これについても一頃もう少し利用率下がりましたけれども、また上昇をしつつあるということで、非常に我々としてはこの年末年始も危機感を持って対応していかなければいけない状況だというふうに考えております。次お願いします。また全国の状況でありますけれども、非常に大都市部を中心に1週間あたりの新規陽性者数が多い状況になっています。東京都が 39.46、あるいは、広島県で 24.79、京都府が 26.78 といったようなことで、これ、例えば東京都の39、約40という数字ですけれども、これは人口規模が全然違うんで、一概に比較できない部分もありますけれども、長野県の人口規模に引き直すと、
まあ、1週間で、私がさっき計算すると大体あの、800人の新規陽性者がいるというような状況です。まあ本県において仮にそういう状況になればですね、もう医療で対応しきれないというような状況になってしまうだろうというふうに考えますので、東京都医療機関が非常に全国の中でも相対的には充実している地域なので、まだ持ちこたえているのではないかというふうに思いますけれども、非常に全国的に新規陽性者は高い水準になっています。今日も報道によりますと、小池知事も会見をされているようでありますけれども、いつ感染爆発が起きても、あるいは、誰が感染してもおかしくない状況だと、いうふうにおっしゃっているのは、まさにその通りだろうというふうに思います。そういう意味で県民の皆様方には感染対策強化期間ということで、1月11日までの呼びかけをさせていただいておりますけれども、引き続きこの全国の状況、あるいは県内でも新規の陽性者数が少し増加傾向にあるということをぜひご理解いただき、感染防止に万全を期していただきたいというふうに思います。次お願いします。年末年始1月11日までは感染対策強化期間でありますし、また警報も発出継続をいたしますので、ぜひ感染拡大防止に県民の皆様には最大限注意を払っていただき、うつらない、うつさない、広げない、こうした形でぜひご協力いただきたいというふうに思います。今申し上げたように、新規陽性者数直近週間で再び増加傾向、そして本県の病床利用率依然として高水準、さらには全国で感染拡大が続いて歯止めがかかってないと、こういう状況に鑑みて、ぜひ県民の皆様方には感染拡大防止に最大限の注意を改めてお願い申し上げたいというふうに思います。次お願いします。これは繰り返しでありますが、できるだけ同居のご家族で穏やかに過ごしていただきたい、人との接触機会を減らしていただく、あるいは会食、茶飲み話等は、マスクを外す形になりますので、ぜひ最大限の注意をいただきたいというふうに思いますし、先ほど申し上げたように、全国は、かなり陽性者の数が増えているという状況でありますので、地域間の往来、ぜひ十分ご注意いただきたいというふうに思っています。出張、旅行、帰省で行かれる方、特に感染拡大地域については、できるだけ控えていただきたいというふうに思っていますし、長野県に帰省されてきていらっしゃる方も、いらっしゃるというふうに思いますけれども、人と会話をする際にはですね、ぜひマスクを着用すると、ぜひ感染拡大防止にご協力いただきたいというふうに思います。また風邪症状等がある場合は、特に気をつけていただきたいと、外出は控えていただく、そして、速やかに相談、いただくということでお願いをしたいと思います。また基本的な感染防止策については引き続き徹底をお願いしたいと思います。次お願いします。それからもう一点でありますけれども、大雪についてでございます。ちょっと待ってくださいね。28日にも注意喚起させていただいたところでありますけれども、本日の夕方から明日の朝にかけて冬型の気圧配置が強まるということで、ここに書いてありますように、県北部を中心に雪が強まる恐れがあるという状況であります。こうしたことから、ぜひ県民の皆様方には、十分大雪に、警戒注意をしていただきたいというふうに思っています。大雪、路面の凍結、あるいは交通障害、
さらには、施設被害等で、停電等起こる場合もあります。また屋根からの落雪や雪崩、こうしたことにも注意をいただきたいというふうに思っておりますが、特に県民の皆様方に備えということで、4点、お願いを申し上げたいというふうに思います。一つは最新の気象情報を常に確認をしていただきたいと思います。また燃料の補給、備蓄品の早めの補充をお願いしたいと思います。また大雪の際にはぜひ車で外出されることは控えていただきたいというふうに思いますし、除雪作業、これを、特に今回だけに限らず毎年のように除雪作業中にお亡くなりになられる方もいらっしゃいますので、ぜひ除雪作業を行う際にはお一人で作業をせず、ご家族近所の方と一緒に行っていただければというふうに思います。また除雪機の取り扱いにも十分ご注意いただきたいというふうに思います。年末年始、県民の皆様方には穏やかな年末年始を送っていただきたいというふうに思っておりますけれども、この新型コロナ感染防止対策、そして、特に北部地域を中心として、今日から明日にかけての大雪、こうしたことに対しては、引き続き、警戒を、しっかり、取っていただくことを、心からお願いを申し上げます。私からは以上でございます。よろしくお願いいたします。はい、それではただいまの知事の発言に関しましてご質問おありの方は社名と名前をおっしゃってからご質問をお願いします。それではご質問ありの方は挙手をお願いします。真ん中の列の後ろの方。朝日新聞の遠藤と申します。今日コロナ の発表の中で、院内感染が再び起きました。こういった感染がこれまでも長野市内を含めまして何回か起きているわけですけれども、医療機関におけるそのコロナの感染について、今 その知事のご認識とそのこれからどのようにして防げばいいかというような対策も含めまして多分その県下で その相互 の患者さんの移動とかも含めてやっている中ではあると思うんですけども見解をちょっと教えていただきたいと思います。そうですね。まず各医療機関はこの感染防止対策、それぞれお取り組みをいただいてきているというふうに思います。ただこれまでのケースを振り返りますと例えば、かつてもその感染症の専門のお医者さんがいらっしゃらないような病院もありますのでそうしたところに対してはクラスターチームをはじめとしてですね、しっかり応援をさせていただき、アドバイスをしていくということが、重要だというふうに思っています。これ、我々としては、介護施設等での感染であったりあるいは病院内での感染というものについては、最大限防止をしていかなければいけないというふうに思いますし、これは我々だけではなくて当然医療機関の皆さんとか、介護関係の皆さんは、日頃から最新の注意を払っていただいてますけれども、これ 100% 防ぐというのがなかなか困難な場合もあります。そうした際にはやはり初動を早くしてですね、感染をできるだけ広げないように抑え込んでいくということが重要だというふうに思っています。今回のケースも県からクラスターチーム派遣をさせていただいて一緒になって対応させていただいておりますので、今後この年末年始期間中もですね、こうした事態が生じた場合にはいち早く対策対応を行っていきたいというふうに考えています。ありがとうございます。現在の、医療体制については一時期よりも、半分ぐらいになってるという形で推移を見られるんですけれども、今後その院内感染が広がっていった場合医療体制が逼迫する
という恐れも出てくるかなと思うんですけども、それに対してその、まあ、状況を見ながらだと思うんですが、まあ、どのように対応していくかっていうところ、もしあの考えているところがあれば教えていただきたい。そうですね、まあ県独自 の、 あの感染警戒レベルで、これまでもあの県民の皆様方あるいは事業者の皆様方にはさまざまなお願いや要請を行ってきています。まあ非常にあの、まあ、療養者数の状況が、まあ、なかなかあの、まあ、下がりきっていない、まあ、むしろあのここ1週間の、まあ、陽性者数どちらかというとあの増加基調にあるということで、まあ、我々としてもあのこうしたデータを踏まえて、まあ、時期を失しないようなですね呼びかけ対応を行っていくということが重要だと思っています。特にあの、この場でも申し上げているようにあの重症者の数であったりあの病床の利用率、非常にあの重要な指標だというふうに考えておりますので、まあ、これがあのまた、どんどん拡大していく、まあ、どんどん増えていくというような状況になり、またあの新規陽性者の発生数も増えていくというような状況になれば、またあの県民の皆様方、まあ、これ、まあ、県域あるいは地域を限定をするかどうかということもありますけれども、まああのまあ、必要なあ、まあ、お願いをさせていただき、また我々としても、まあ、対策を取っていくと、まあ、これまでの対応をご覧いただいて分かるように、まあ、一つは感染警戒レベルを上げてですね、県民の皆様方、事業者の皆様方に要請をしていくということがあります。まあ、それからあの、まあ、その一方で我々としても、例えば地域限定の PCR 検査を行っていくことによって、まあ、拡大を防いでいくといったようなことも含めて、まあ、状況に応じて、まあ、最善の対策を講じていきたいというふうに思っています。まあ、まずはあの先ほど申し上げたように、県民の皆様方には感染拡大のための取り組みに、まあ、ご理解ご協力いただき、まあ、陽性者が増えないように、していきたいというふうに思っています。ありがとうございます。はい、他にございますか。はい、廊下が一番前の方。先生、品の毎日の野口です。2点お伺いしたいんですけれども、1点目なんですが、まあ、すでに、まあ、帰省などして、こういう状況で、まあ、知事の方も呼びかけていらっしゃるんですが、帰っていらっしゃったりですね、まあ、また年末年始31日っていうちょっと動く方も増えるかなと思うんですが、この、まあ、特に帰省をするなどして普段とちょっと違う環境で長野県内で過ごす方に対して、先ほどもちょっと言及はなさっているんですけれども、改めて、まあ、メッセージというかいただければなと思うんですが、お願いしてもよろしいですか。まあ、これまでも申し上げてきていますけれども、まずやはりこれ先ほどもうつらない、うつさない、広げないということを申し上げましたし、これは県外からお越しになった方だけではなくて県民皆さん全てでありますけれども、やはり自分が感染者である可能性がゼロではないということで、そうした前提で行動いただきたいというふうに思います。そういう意味で人と身近で会話するときにはマスクを着用していただくとかですね、あるいは帰省された方はどうしてもしばらく会ってない、親戚とか友人の皆さんと、大勢で、会いたいという思いをお持ちの方多いと思いますけれども、これもずっと、呼びかけさせていただいているように、小規模分散、帰ってきた場合にはリモートということはないと思いますけれども、ぜひできるだけ、少人数で、できるだけ何ていうか会食等の場面も、短時間で、大声を出したりしないといったようなことについては、ぜひ帰省をされた皆さんも、ご協力いただきたいというふうに思っています。またこれ前回も呼びかけさせていただきましたけれども、PCR 検査を受けて、帰ってこられるという方もいらっしゃると思います。ただ、PCR 検査陰性というのは、その時点で陰性ということだけでありますので、100% 完全に自分からうつす可能性がないという保証には、
必ずしもなっていないという状況でありますので、まあ、ぜひそうしたことはご理解をいただいた上で、やはり慎重な行動対応は、まあ、他の方と同様にですね、行っていただきたいというふうに思っています。はい、ありがとうございます。その上でなんですけれども、まあ、知事、これまでもご家庭の事情もあったりだとか、そういうのことで帰ってくる人もいると、でそういう判断は尊重してあげて、誹謗中傷は絶対にいけないというふうなことはこれまでも呼びかけていらっしゃるんですが、まあ、今回もこういう場がありましたので、改めてになってしまうんですけれども、その点についてもお願いしてよろしいですか。はい、まあ、この間ずっとコロナ対策と合わせて誹謗中傷をなくそうということで、まあ、ヒトラスリボンプロジェクトを民間の皆さんと一緒に、行ったりしてきました。まあまあ、この年末年始やはり、まあ、いろんな方がまあ、いろいろな必要性から、まあ、どうしても移動されますので、まあ、これは各ご家庭であったり各個人によってさまざま事情がある、あるいは必要性があるというふうに思いますので、ぜひ周囲の皆さん、ご近所の皆さん、地域の皆さん、ぜひそうした行動を尊重いただきたいというふうに思っています。誹謗中傷を決して許されないということだけではなくて、誹謗中傷を受けることを恐れるがあまりに、まあまあ、少し体調が悪くてもですね、まあ、相談、診療を受けるということを、まあ、ためらうということにもつながりかねませんので、まあ、ぜひ一切の、まあ、新型コロナに関わる誹謗中傷についてはやめていただきたいというふうに改めてお願い申し上げたいと思います。ありがとうございました。他にございますか。はい、真ん中の列の後ろの方。 SBC の高野と申します。すみません、今年で知事最後ということだったので、1年間改めてその新型コロナの対応について振り返っていただけますでしょうか。そうですね、まあ、この1年間、本当に、まあ、私としては県民の皆様に、まあ、今もそうですけれども、まあ、さまざまなお願いをさせていただき、また事業者の皆様には営業時間の短縮であったり、まあ、休業の願いであったり、させていただき、まあ、多くの、まあ、県民の皆様方に、まあ、大変なご協力いただく中で、まあ、このコロナ対応できたこと、まあ、私としては大変ありがたく思っていますし、またご協力いただいたすべての皆様方に心から感謝申し上げたいというふうに思います。まあ、まだ先ほど申し上げたような状況でありますので、まあ、依然として、気を抜くことが全くできない、まあ、状況でありますが、まあ、これはお一人お一人の、行動によって、まあ、対処をしていただける部分もたくさんありますので、また引き続き、新型コロナウイルスに対する、まあ、警戒、基本的な感染防止対策、まあ、こうしたことについては、まあ、しっかりお願いをしたいというふうに思います。まあまあ、なんとか、まあ、これ、まあ、日本全体あるいは世界の課題でありますけれども、まあまあ、来年になるとワクチン接種も具体的な日程が定まり具体化してくる形になると思いますし、まあまあ、ぜひ、来年は、まあ、新型コロナウイルスが、まあ、収束していくと、まあ、そういう年になるように、我々も、まあ、努力していきたいというふうに思っています。他にございますか。よろしいですか。はい、では以上で会見を終了します。はい、どうも1年間ありがとうございました。